はい、こんばんは。アロハひやひでございます。今日はですね、どうなることかと思いますけれども、ありがとうございます。いただきましてね。安心だけかなと思いました。はい。今日は無観客かなとか思ってましたけれども、はい。でも安全をね、確保しながら、演奏をさせていただきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それでは1曲目は自然に感謝をした歌です。アロハハワイクーオネハーナからお届けいたします。
アロハカゴシーちゃん、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。かなり気合が入りました。あ、そう。なんかね、なんか今日ね、ピアノの感じが違うんですけど、いつもとこんな感じかな。ボタンも一緒ですよね、多分ね。うん。耳が違うかもしれないですね。いい感じね。いいと思いますけどね。いい感じ。はい、どうもありがとうございます。ありがとうございます。大変な感じに、ね、なってまいりましたけれども、気をつけてね、過ごしながら、なるべくこういう、今日本当はね、本当に配信だけになるかなと思いながらですね、もう成さんに申し訳ないなと思いながら、来たんですけれども、本当にありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。早くですね、本当もうなんていうかですね、もうね、2年、3年目にいますので、ね、はい、じゃあちょっと、テンポのいい曲に行きましょうか。さっきやったね。さっきやったやつ。はい、コアマルをいきたいと思いますね。はい。はい。よかったでしょ、さっき。よかったね。ね、上だけ。映画を知りました。ワン、ツー、スリー。はい。明けましておめでとうございます。
ですよね。今頃今日20日ですからね。はい、2022年も羽ばたいてまいりたいと思います。そうですね。コロナに負けないコロナに負けないようにね、ちっちゃい羽ですけれどもバタバタしながら、やっていきたいと思います。もうポケットさんでもね、モナイさんもうだいぶお世話になってますね。はい。私喋ったら入るんですよね。入ってますよ。入るんですね。聞いてます皆さん。もうお店のねコマーシャルをね、うとしにございますね。カフェレストポケットさんです。ポケットさんです。ポケットさんです。ピンクのね建物、すぐわかりますんでね。はい、うとしの大きい交差点。近くには何がありますかね。クロス21ございますね。サテライトです。サテライト、サテライトありますね。ガストもありますね。あとフェスタ、柏村さんね、ございます。とっても目立つ建物です。ショッキングピンクのね。ショッキング。ショッキングピンク。間違えたんですね。ああ、そうなんですか。間違えた。間違ったんですね。そうもっと薄いイメージだったんですけど、間違って濃いくなってしまいました。帰って目立っていいです目立っていいですね。すごく綺麗な、なんかハワイアンに合ってますよね。まだ濃いく。濃くていい。これくらいじゃわからないんです。そうこれね、サンプルじゃわからない。あ、ですよね。あれが壁一面になったらね、そうわかんないですよね。びっくりしました私も。できてから。そんなつもりじゃありませんでした。はい、じゃあ、次の曲いきますね。おはよりカレー。はい。でも綺麗なピンクですもんね。なんか、そうですね。なんていうんですか、梅のなんかね、イメージ。梅の花？だけ？梅ガムの色。美味しそう。はい、では行きます。おはやりSweet lady,
いつもね最後力抜くのが早いから音程がねどうも下がるらしいんですね。そうすると腹に力入れてピアノ弾くのやめちゃう。また力が入ってな、はい、曲は始めと終わりが大事ですのでね。途中も大事よ。途中も大事だけれどもよけれどもよねじゃあ、じゃあ次はねミキさんの歌で少しテンポのいい曲をねお届けしましょう。ブロッサムナニホイエです。ブロッサムナニホイエあんまり力むとまだこれまたね、いけないんですけど、なんか今日いいよね。今日いいね、いい感じですね。お客様がいいんですよ。お客様がいいですね。空気がいいよね。空気がいいね。そうですよ。でもこれ本当にですね、毎回違うんですよね。この演奏する感じがね、音の聞こえ方とか。ちょっとしたことなんちょっとしたことなんでしょうけどね。だから音響屋さんがいらっしゃるね、お仕事としてプロとしてねなさる方がやっぱりいらっしゃるということですよね。でも今日はなんかいいです。であとが楽しみですね。後で聞いてみるのがねちょっと楽しみですけどね。はい、じゃあ、次の曲は、カーナーレ。カーナーレいきましょう。花水木かな。人とよさんのね花水木のメロディーでハワイ語の歌詞がついております。それではお届けいたします。カーナーレです。「
りがとうございました。ね、なんかあれでしょ、自分の声に用意してたんでしょ。違う、このピアノに酔いしれちゃったの。今日いいね。そうすごくいいですね。はい、それでは、ツイキャスをご覧の皆様、次の曲が最後でございます。最後は、カピリナを発表しましょう。はい、まだまだ続きますよ。まだまだ続きますね。インスタで続きます。村井さん、なんかコメントいただいてますか？なんかご飯作りながら見てます。あ、いいですね。何作ってらっしゃるかな。はい、それでは、カピリナをお届けいたします。
それでは、ツイキャスをご覧の皆様、ここでお別れでございます。ちょっと最後にコメントをね、あ、コメントですね。はいいつもね、ベンさんコメントありがとうございます。